あげた？目の前置いてみた？無理やったわ。無理やった？どう？食べた？食べはったか？ここで全部ない。ここ？ここで左右で。ここいないだろ今。ここで撮りたかったんやけど俺。今取れたね一番。ここ撮れた？綺麗だよねここ。見る？ねいいおじいちゃんおじいちゃん先。あまだ違う子来た。涼介涼介涼介ちょっと大渋滞。遊んどきよ。さっき飛んでくれた子やちゃうのそれ。呼んでんの？溝深っ。結構倒れんで。全然出てきなかったけど。よしあげたって。どう？食べそう？うん。迷子。目が見えてないんちゃうか。下あるね。下ある。餌残してもしゃあないからある程度あげたら全部置いていくのはなしにして食べれる分だけあげたら置いていくとあれでしょ迷惑でしょ。あー魚の形のかわいいかわいない？うん。さっきおじいちゃんが拾ってたね。嘘や。本当。落ちてるやつ？もう大量に置いてあるところ食べます。足食べた。あげたってよ。俺じゃあワンチャンあっち行くか。ここがあれやから。こっちが？家？ここが家の子？